え？汚い？汚くないでしょ。こんなのだって5分後にはなくなっちゃったから。食うぞ。ウイタ寝てんのかな、既読つかないんだけど、何してんだろう。めちゃくちゃ美味しそう。じゃあこれはこれでいただこうか。これでタレもらったから、ローストビーフのタレ、これいきます。ちょっとまずかったらあれだから、ちょっとつけて食うわ。米食いたいっすね。しょうがないっす。タレいきます。タレの方がいい。なんなんだろうね、このローストビーフのタレって。なんなんだろうね。いや、BGM も知らないですね。ちょっと企業秘密っす、ごめんなさい。あの、僕の配信見てたら誰か教えてくれるっすよ、そのうち。うん、そんなすぐに教えられない。初見さんでしょ、それは教えられないですね。潜ってたら、そのタイトルの名前とか出てくるっす。いきなり今日来て教えてくださいはちょっとダメですね。ちょっと潜ってくんないと。ごめんなさい。うん、内緒です。すいませんね。この一番おいしいところ。おいしいとこ行っちゃおうか。これ行っちゃうよ。これね。タレつけていきます。うわすごい柔らかい、さっきより全然柔らかい。なんでだ、全然違う、さっきとめちゃくちゃ柔らかい。うわ柔らかい。タレがね、そんなうまくないんだよ。うん、タレがそんな美味しくない。よかった全部かけなくて。よかったそんなうまくないな。ポン酢の方がいいかな。塩で食べたら全然違うぞ、柔らかさが全然違う。タレ美味しくないわ、なんかあんまり。なんかスーパーのさ、あのローストビーフのタレ売ってるじゃん、あっちの方が美味しいかも。塩でいきます。じゃあ塩で、うまっ。うまいけどやっぱりポン酢の方がうまいかも。ポン酢かもしれない。ポン酢でいきます。わさびないんだよ。あこれポン酢だ、これ。あっさりしていいわ。ゆずポンですね、正解は。
それレモンでも食べてみようか、ちょっとレモンでも。あ、ポン酢の方うまいわ、これ酸っぱいわ。ゆずポンですね。新玉ないんですよ。これ正解はポン酢でしたね、これ。俺ポン酢が好きだから、ゆずポン大好き。しかもこだわりありなんですよ。このポン酢じゃないとダメなんですよね。この瓶のやつ。こだわりあるんで。これじゃないとちょっと。ダメっすね。わさびないです。何回言ったらわかんだよ。これわさびないっつってんでしょ。わさびないんだよ。何回言ったらいいんだろう、これ。わさびないって言ってんじゃん、もう。何回言ったらわかんの。うまい。ジェイトスタです。だしつこいんだもん、だって。わさびないのって。何回も言ってるの、わさびないんですよ。最初は優しく言ってたじゃん。わさびないんですよ。今日ないです。何回も来てくんだもん。ないって言っても、何回言ったらもう10回ぐらい言ってんじゃないの。何回も言ってるね。頭おかしくやねえよ。何回も何回もわさびない。わさびないの。ないんで。すごいよね、何回もね。高地の明日、朝日ポン酢。ああ。ちょっと使ったことないな。あれ？わさびないんだっけ？ないんだよ、もう。いいよ、もう。ないよ、わさび。しつこいよ、マジで。頭おかしくなっちゃうよ。もういいよ。叩きとどっちがしい？こっちの方が断然うまいです。柔らかくて、肉肉しい。なんか、何個でもいけるっすね。柔らかいっす。めちゃくちゃ。なんか肉食ってるって感じするっす。みんなに聞かれる、初見さんなのかな、何なんだろう。初見じゃないけど、なんか今来た人でわさびないのって聞いてくる人多いんだけど、うん、もう飽きない、うまい。カルちゃんにも食べさせてあげたいね。全部食べれるっすね。余裕っす、うん、ジャストで乗るって治ったっす。いい肉柔らかい。あ、イオンの硬いんだ。わさび好きじゃないよね。あの刺身とか食べるときはつけるけど、肉にわさびつけろっていう人結構いいんだけど、そんな美味しいの？うん、想像できない。ちょっと肉にわさびって、あのわさびだと刺身しかつかないでしょ、うん、山芋ってのそれ。鶴橋の商店街とかレトロで配信とかいいんじゃない。あー、わさび美味しいよ。マヨネーズ美味しくないでしょ。今度試してみな。でもチューブじゃダメなんでしょ。こすらないと。いきなりステーキわさびあったっけ、付け合わせに。うん、朝日ポン酢じゃないです、これ。これなんだろう、香りの蔵丸絞り柚子、高知県産柚子 100% でしょ。蜜柑ですね、俺の中で今あるんだ。せいさん料理どんどんうまくなってるから、いろんな調味料いるね。そうだね、
チューブ鼻に積んでくるダメ。ああ確かに。いやでもそんな積んでこないですよ。生姜とかどうなんだ。生姜は合わないでしょ。塩だね。ポン酢でしょ。断面図すごいね。これいつも思うけど、断面図芸術だね。飲みたくなっちゃうね。ニンニクバンバン効いてるし、できた綺麗に。おろしポン酢もいいよ。大根おろしか。おろし器がないんですよ。生姜醤油、それに大根おろし混ぜたりするとうまいかも。おろし器がないんだよな。買ってないよまだ。ローストビーフ飲み物で。そうなの？これなわけないじゃん。飲めないよこれ。柔らかいけどね。タレがね劇的にまずいわこれ。こっちのなんだろうこれ、すげえ癖があるな。すごいまずいこれ。合わないな。舌が肥えてないのかな。美味しくないな。なんだろう、なんか入ってるな。くせえんだよな。なんで臭い。ちょっと変な匂いする。なんだろう、何入ってるんだろう。なんだこの匂い、くっせくっせえな。これなんだろう、甘だれじゃないんですよ。なんだろうこれ、臭い。このタレがすげえ臭え。なんだこれ、よくこれでよしって思ったな。これなんなんだこの匂い。甘くないんだよ。しかもまずい。タレがタレがまずい。飽きてきた。いや飽きてきてないです。喉乾いちゃって、喉乾いたっす。わさびないっすよ。ジェイトさんここナイスナイス。何回も言ってるんですか。ナイス。わさびないっす。ナイス。ほんと今日わさび中が半端じゃないっすね。わさびそんな好きなんだ。ないっすよ。ちょっと飲み物取ってきます。おかわり取ってきます。わさびないっつってる。わさびに似たやつだったらあるんです。バンテリンしかないですね。これならあるんです。これわさびじゃないんで、似たやつならあるんですけど。バンテリンってやつです。これジェイトスタンココナイス。あざす。
バンテリンしかないです。あ、定期欲しいわ。わさびないです。わさびないんですよ、マジで。粒マスタード、あ、ナイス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 。ちょ、タバコ吸いたいな。いや、腹いっぱいだな、ちょっと。やべ、秘宝、腹いっぱいです。どうしよう、めちゃくちゃ腹いっぱい。どうしよう、腹いっぱいになってきた。多いな、1キロって。うん、多いわ、1キロ半端じゃないわ。レモン、塩、ポン酢、これ飽きずに食べる。ああ、そのローテーションで。いや、ポン酢しかもうダメだな。うん、でもこれ朝食えるんでしょ、このままラップしといたら食べれるんでしょ、明日。このタレをね、失敗したからね、洗いたいな、この肉を。ダメかな、だったら。肉にちょっとこのタレがついちゃった。冷蔵庫入れて朝食べれるよ。焼肉のタレないっすね。わさびがあれば全部いけたね。いけたっすね。わさびがないからね、しょうがない。丼が食えないんですよね、糖尿だから。もうね、糖質制限してるんで、米はね、なるべく食わないようにしてるんですよ。本当は食いたいですけどね、ローストビーフ丼ね。これ絶対美味しいでしょ、これ。これ下にご飯入れて、これ乗っけてさ、半熟卵落としてさ、貝割れ大根入れて、絶対美味しいよ、これ。うん、糖尿病だから。あ、そうだ、俺糖尿病の薬飲んでねえよ。そうだ、なんかあったな、飲み薬が。お薬タイムだ、俺。タレがまずい、タレがね。お薬タイムです、今糖尿になっちゃったんで。そうなんですよ、食えないんですよ。偉いでしょ。どれだっけな、1日1回テルミサルタンが1個なんだ。これは飲んでいいのか。この血圧の薬は1日1個なんだ。朝飲んだからいらないのか。タレ、味噌ん？タレ、味噌じゃないっす、じゃないっす。ね、なんだろう、味噌じゃないっすね。なんだろう、よくわかんないっす。よくわかんない味がする。バカ、お前これがうまいんだよって言われるかもしれないですけど、俺はちょっと口に合わないっす。これとこれだ。タレまずいですね。え、20キロ痩せた、肉毎日食べて。マジで1ヶ月で。チルド保存1週間薬飲んだっす、糖尿の。炭水化物抜きで。あ、だから炭水化物さえ抜けば絶対痩せるんですよ。早めに食べて。明日、多分明日の朝食っちゃうっすね。明日の朝、カリフラワー。お、あ、ご、あ、ご飯の代わりに。いやー、だったらいらんな、いらん。我慢できる、ご飯だったら。もち麦とかね、あるらしいけど、あ、結局食べたくなっちゃうから。ご飯もどきでしょ。うん、白内障ね。
だったら食わない方がいいかなって。痩せれるでしょそっちの方が、うん、そこまで食いたいなと思ってないから、ご飯は我慢できるレベルだから。もち麦でしょ。このタレはちょっとね捨てちゃうかも。うん、ちょっと口